俺に元気を。全部一生懸命50歳です。2カップ作りました、2カップ。道の駅2カップ。ここにもガチャガチャあるよ、ガチャガチャ。見せません。ちょっと切る。じゃあ、つなげます。どうすかな。ありがとう。今の時間ハッタイム。なんかピンボケしちゃうの？ピンボケ。10時15分。あ、ごめんね。なんか買うんすか、お土産。あー、わさびね、はい、ここの名産なのかな。あー、一食なんで、ありがとう。辛い。あとはもういらない。辛い。あ、全然辛くないよ。あ、後から来るね、後から。うわ、来た、なんなんこれ。うわ、すごい、発火。なんかお土産。結構なんか本格的な泣き方がこれいいな、お前。なんかクマの手。これどうなのかな。風水の間430円か。耳かき買ってくるな、耳かき。
かってくか、耳かきかとか。何かと玄米羊羹。ああ、どれだったの？それが羊羹。ああ。はい。これ。はい。今の私。玄米羊羹。玄米羊羹買って。だけまあ買うんですか？買います。玄米羊羹ね。うん。玄米羊羹ね。だけ551円で。通信感だね。お預かりします。この間ありがとうね、ソフトね。ごめんね。まずお会計839円です。はい、1000円で。ちゃんと宣伝しといたから。ありがとうございます。はい、どうも。はい。何？何？ジュース買ってくから。これ回ってくぜ。セコイマークかな、セコイマーク。セコイマート。ニーカップキッチン。なんかパパ。あ、チーズね。ちょっと待ってね。直売安いよ、すごい安い。今日ね、急にいいな。はい。わあ、素晴らしい。ですよね。はい。どうぞ。いい匂い焼こうかなと思って。あとアスパラだったらバーベキューみたいだったら。はい。ちょっと。はい。これ牛乳いくらなんですかね。あ、いくらですか。はい。これいくらですか。162円。社長、牛乳買ってて。ください。162円です。はい。
ちょっと開けてほしいんですけど。はい。すみません。はい。ちょっと預かりします。レシートお使いになりますか。はい。ください。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。開けて大丈夫ですか。はい、これ瓶返すんでしょ。まあ、こちらで飲まれる場合は回収するんで。はい。わかりました。急に開けてもらってます、はいはい、大丈夫ですか。はい、大丈夫です。はい、どうもね、ありがとうございます。ちゃんと見えるから見えないように見えるでしょ、はい、大丈夫。はい、ありがとう、ごちそうさま。ありがとうございました、はい、うまいね、うん。少々お待ちくださいね。あ、ごめんなさい、すいません。ホットシェフです、セコマいても何もないからここで切ります。ちょっとドカーンと、ちょっと、はい、道の駅、サラブレッドロード、ニーカップです。っていう感じで、以上です。あ、来るときね、映したんで、さあ、じゃあね、ニーカップまたね、いつか。じゃあね。はい、どうも、アイコちゃんとしたけの51です。トイレ休憩です。トイレちょっと雨降ってますね。雨、小雨。ベンチ、トイレ。トイレ三沢っちゅうの。トイレ三沢。これスイカサイダーって出ました。補足です。はい、もうバス乗って乗ります。俺は金使う、もう金がやばいです。じゃあね。はい、アルカちゃん着の51です。札幌着です。もう目の前です。もう少しです。もうおなじみのファミリーマート。おー、懐かしいな、なんかこの場所が。ねえ、すごい懐かし感がある。でも僕は浦島太郎状態のなんか。いや、驚かなかった。帰ってきた。シングル。はい、着きました。ほら、着いた。まだコラボでよかった。出迎えいませんね。出迎え、はい、降ります。じゃあね、これI'm gonna go.